震度3。東京23震度区付近に 3。 S 波が上達します。神奈川で緊急地震速報。震度3。 Earthquake early 神 warning. 奈川県西部、マグニチュード 3.5、最大震度3。マグニチュード 4.2。第4波受信。信号。神奈川県西部。マグニチュード 4.3。現在地の予想震度。1.7。主要島はすでに到達している模様。第5波受信。震度信号3、埼玉神奈東京、川県西部神奈川。深さ 10km。現在地の予想震度。1.7。主要島はすでに到達している模様。最大震度4のやや強い地震が発生しました。